この熱気たまりません。痛いのください。ええ、ウルスラにお任せを。苦しむ前に終わらせましょう。この緊張感やめられねえな。痛いのください。どうなってると思う？ああ、高まってきた。オーダーをお願いします。この緊張感やめられねえな。ええ、ウルスラにお任せを。コートの下どうなってると思う？いいものを見せてあげよう。生きるとは行動することさ。生きるとは行動することさ。ぶち上がってきた。よし、俺が決める。アトラスエリミネータースタンバイ。立てますように。痛いのコートの下どうなってると思う？生きるとは行動することさ。よっしゃ、行くぜ。戦いなしに美徳はありえない。ご褒美を